こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はチベット地震被災者ための大規模な祈祷会を執り行われました。ダライラマ法王は南インドのタシルンポ寺に到着されました。文部省は第8回チベット教育総会を開催しました。ペレドマ大臣はドイツの国会議員らと会談しました。日本とエストニアのチベット支援国会議員グループはチベット地震の犠牲者に哀悼の意を表明しました。今週木曜日の朝、ダライラマ法王はカナダカ州バラコピのチベット人居住区にあるタシルンポ寺で最近チベットで発生した壊滅的な地震の被災者のために祈祷会を執り行われました。法王が現在滞在されているタシルンポ寺とその周辺には推定1万2000人が集まりました。チベットで最も大きな地震に見舞われた地域はシガツェとデンリでした。シガツェの主要な総員はタシルンポ寺であり、南インドに再建されたタシルンポ寺でダライラマ法王が多くの参列者と共にシガツェとデンリの人々のために祈りを捧げることは幸先が良いと考えられています。ダライラマ法王はチベットの地震での犠牲となった方々に祈りと哀悼の意を表し、この逆境を成長の機会、ひいては悟りへの道の段階に変えるよう助言されました。同様に水曜日、中央チベット政権はダラムサラのツラカン寺院で祈祷会を開催し、地震による悲劇的な命の喪失に対する支援と連帯を表明しました。ペンバシン主席大臣は祈祷会の中で、中国の貧困緩和政策の有効性に疑問を呈し、地震で伝統的な住宅などの古いインフラが深刻な被害を受けたことに言及しました。主席大臣は、被災者を支援するために立ち上がったチベット人たちをねぎらい、世界中のチベット人コミュニティに対し、被災者の回復と復興を祈る祈祷会を行うよう呼びかけました。ダライラマ法王はチベットで発生した大地震の直後、深い悲しみを表明され、亡くなられた方々のご冥福をお祈りするとともに、負傷された方々の一日も早い回復を祈られました。内閣とチベット亡命議会もこの悲劇により影響を受けたすべての人々に深い悲しみと心からの哀悼の意、そして祈りを表明する声明を発表しました。アメリカ、台湾、インド、フランス、オランダもこの困難な時期におけるチベットの人々への連帯を示しました。日本チベット国会議員連盟の会長である山谷恵理子氏は、チベットでの地震の影響を受けたチベット人への連帯を表明するため、東京のチベットハウスを訪問し、命と財産の損失を嘆き、一日も早い復興を祈りました。アリア・ツワンギャボ代表は山谷氏に状況を説明し、この災害の原因は中国の大規模なダム建設や採掘活動であり、これらが地震リスクの増加につながると科学者が指摘していることを伝えました。また、チベットにおける植民地的寄宿制学校や宗教の自由といった問題についても議論しました。エストニア議会のチベット支援グループは中国当局に対し、最も透明性の高い情報共有と国際人道支援団体や独立系ジャーナリストと円滑に協力するよう求めました。また、エストニア政府及び欧州連合に対して状況を綿密に監視し、外交的及び人道的支援を提供する準備を整えるよう呼びかけました。チベット支援グループは過酷な山岳地帯で活動する救助隊に感謝の意を表し、犠牲となった方々の遺族に心からの哀悼の意を表明しました。支援グループは引き続き状況を監視し、チベットで起きていることや被災者のために必要な国際協力に注目が集まるよう最善を尽くすとしています。地震の震源地はチベットのシガツェ市ディンレ県でした。この地震は2025年1月7日午前9時過ぎに発生し、米国地質調査所はマグニチュード 7.1 と記録しましたが、中国当局はマグニチュード 6.8 と報道しました。1月9日までに少なくとも126人が死亡し、100人以上が負傷し、多くの人々がまだ閉じ込められている状況です。
2020年の国勢調査によると、標高4200メートルのディンリ県には6万人が住んでいます。ネパールと国境を接するチベットの山岳地域では、1月7日午前10時過ぎにも数回の余震があったと報告されました。ディンリ県周辺のドンラツォ、中ロ、トンゴの3つの地域でも多数の死者や負傷者、建物の被害が発生しました。また、ネパールやブータンの一部でも揺れが感じられました。過去5年間で滋賀市の震源地から 200km 以内の地域でマグニチュード3以上の地震が29回記録されており、2010年にチベットのチェクドで発生したマグニチュード 7.1 の地震では2698人が亡くなり、12,135人が負傷しました。また昨年メドグンガルではそれぞれマグニチュード 4.0、4.7、4.6を記録する4回の地震が報告されました。このようにチベットでは中国政府によるチベットでの大規模な採掘、ダム建設、インフラ整備が行われており、大規模な地滑りや洪水、地震に関する報道が後を絶ちません。1月3日金曜日、ダライラマ法王は気候が温暖な南インドにあるバラコビのチベット人居住区で冬を過ごすため、ダラムサラを出発されました。法王はバイラコビへ向かう途中、デリーとバンガロールで一泊し、1月5日にヘリコプターで居住区に到着されました。法王はディケラソサッカー場に降り立ち、マイソル地区の職員、ダシルンプ人の住職、南チベット人居住区の代表者らに出迎えられました。タシルンポ総院までの 5.5km の道のりでは、僧侶、二層、信者、車椅子の高齢者、特別な支援を必要とする子どもたちをはじめ、チベット人たちがシルクのスカーフや線香を手にして道沿いに並びました。僧侶たちは伝統楽器を演奏し、バラゴビ歌劇団は踊りや歌を披露しました。タシルンポチで法王は、住職のガンデトリリンポチ、そして先代のガンデトリリンポチに温かく迎えられました。法王は演説の中でタシルンポ寺を訪れることができた喜びを表明されました。タシルンポ寺は初代ダレイラマであるギャワ・ギンディルプによって創設され、仏教哲学や論理の卓越した伝統を継承しています。さらに法王は、僧院は僧侶や二層が教えを学び実践できる学びの中心として機能すべきだと述べられました。月曜日に発表された通達によりますと、ダレイラマ法王は南チベット人居住区の住民に対して公のご家事を行うことを許可されました。80歳以上の高齢者を優先し、2日ごとに外国人へのご家事も行われる予定です。中央チベット政権文部省主催の第8回チベット教育総会が今週ダラムサラで開催され、200人以上のチベットの教育者や学校管理者が集まりました。シキョンホールで行われたこのイベントでは、チベットの教育システムの未来を形作ることに焦点が当てられました。ジメナムギャル教育長官は各校の決議実行の進歩状況を振り返り、チベット教育の向上に向けた影響力のある戦略について参加者に協力を呼びかけました。タランプマ・チャンラ大臣は学校の統合、社会的、浄土的、倫理的学習である C ラーニングの導入、生徒中心の教育の採用、特別支援教育や技術的課題への対応などの優先課題について解説しました。ケンポスナムテベル議長はチベットの総員教育の伝統について考察し、教師と生徒の絆の重要性や学習、施策、瞑想の価値を強調しました。プンバツニ主席大臣は基調講演で移住によりインドのチベット学校で生徒数の減少などの課題を取り上げ、効果的な教育プログラムを設計するために正確なデータ収集の必要性を訴えました。また学校でのジェンダーに基づく性的暴力に対するゼロトレランス方式を強調し、教育機関全体で教師の給与を標準化するための議論を提案しました。3日間にわたる第8回チベット教育総会では、チベットアーカイブ図書館のゲシル・ハクトル館長、教員教育卓越センターのアニール・マンメン教授、元チベット国会議員でサラコートチベット学大学の教授であるスナム・ゲンゼン博士、AMI 小等教育トレーナーのディオラモ・ペンバ氏といった顧問が会議に関連するさまざまな題目についてプレゼンテーションを行いました。1月5日から8日にかけて中央チベット政権公安省のギャリルマ大臣はドイツを公式訪問し、世界や学会の要人と交流しました。ミュンヘンではドイツ自由民主党の国会議員であるマルティン・ハーゲン氏、シュトゥートガルトではドイツ外務委員会の人権部門長であるレナタ・アルト氏と面会しました。
また自由民主党のエピファニー会議にも出席し、チベットへの強い支持を表明したクリスチャン・リンドナ元財務大臣やインドのサマジワティ党のガシャム・ティワリ国家報道官など100人以上の出席者と交流しました。さらにゲリ大臣はチュービンゲンのエバハルス・カルス大学のグローバル倫理研究所を訪れ、ハンス・クリストフレス教授やジュリアス・グルンケン氏と面会し、この研究所の活動について話し合いました。また、ドイツ民主主義の改革の象徴である歴史的なハンバーハ城を訪問し、2025年の選挙に向けた自由民主党の候補者であるラルフ・シュトゥーバー氏と面会しました。水曜日、ゲリ大臣はマインツ極上訓練工場研究所とマインツ応用科学大学を視察し、技術や科学教育の進歩を強調しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。